日本の一番長い総理大臣の安倍晋三です。僕ちゃんは、GDP をごまかすために国交省のデータを消しゴムで直してって指示しました。僕ちゃんは国交省 GDP のごまかしだけって思っていませんか？違うんです。僕ちゃんは偉いんです。2019年2月の厚労省の雇用統計、あれも僕ちゃんなんですよ。中井首相秘書官に官邸の問題意識を厚労省の官僚に突きつけさせたんです。中井首相秘書官から官邸の問題意識と言われれば、どんな悪事でも従う官僚です。僕ちゃんは偉いでしょ？止めとんのか。大阪の犯罪維新にごまかしの指示して、籠池の寝東予学校を承認しました。僕ちゃんは、昭恵が協力したことが分かっちゃうので、財務局の公文書をどうにかしろって言ったんです。公文書の改ざんなんて大犯罪。それをやる僕ちゃん、偉いって分かりますよね。止めとんのか。